ドジャース、ロイヤルズ、10日、ロサンゼルス。ドジャースが試合をひっくり返した。動画、一走、タッカーが神走塁。激走、ホームへヘッスラで生還に球場が歓喜。2-3で迎えた6回だった。先頭のフリーマンが左前打を放ち、西後にロハスが二塁打を放って2、3塁とした。ここでロイヤルズが左腕、キャメロンからシュライバーにスイッチした。すると、ドジャースベンチは先発を外れたタッカーを代打で登場。四球を選んで満塁とした。ここでマーシーが一塁頭上を越える鋭いライナーを放つと、打球が右翼線を転がる間に3人が生還。一塁走者、タッカーがヘッドスライディングで生還すると、ロバーツ監督はベンチで大興奮。この日ボブルヘッドデーのマーシーは、スタンディングオベーションで祝福された。さらに攻撃終了後にはネクストバッターズサークルにいた大谷もマーシーの元へ歩み寄って、ハイタッチ。お尻をポンと叩いて称えた。しかし、逆転直後にドライヤーが同点ツーランを浴びると、一転してスタンドからは大ブーイングが響いた。